ずですという話になりまして、お声掛けいただいた方と思いますので、はい。生命はなかなかやっぱ動かないんです。生命を考えてすることがなかなかないので、たまに定期的な情報会の時にあんまりこう落ち込むことがなく、なんかこうその多頭対応している案件もあるのかもしれませんけども、ただ外の猫だけとか。我々のセンターはやっぱりこうキャパというか収容する変えられているかもしれないので、こちら皆さんボランティアでみんなこうシェルターという建物と思ってある程度大きく